しね、まあ、この水島っていう地域がその戦争第二次大戦中に重工場とかがあって、あのこの亀島っていうのも地下施設があって、そこがあの工場だったということで、あんまりね見かけない、ね、このお地蔵さんのここにね、なんかね無造作に、そしたらここいじり口だったのかもしれないですね。ああなんかありますね。開いてる。今日来てるところは、倉敷市の、ね、水島の、亀島山というところに来てます。まあね、ご存知の方はおるかもしれないですけど、昔ね、まあ、この水島っていう地域がその戦争第二次大戦中に重工場とかがあって、よくね爆撃があったりとか、そういう空襲があったんですよね。この亀島っていうのも地下施設があって、そこがあの工場だったということで、まあ、この後ろにもあるんですけど、はい、で今日はねその山をね、亀島山というのをね登っていこうかなと思います。はい、というわけでスタートします。地下工場ということで、亀島山の地下に全長、2000メートルのトンネルが現存するということで、はい、まあね、この現在地ここなんですか、ちょっと見にくいですけど、もうねこのね中に地下通路ができてるみたいですけど、ね、実際ここ入るってなると結構ね、いろいろと許可みたいなのがいるみたいですね。まあこの工場ねがあるということで、中型の一式陸上攻撃機と戦闘機、新電解を作ったということですよね。はい、というわけで早速ね始まるんですけど、建物があるんですけどね、これ監視カメラもついてますね。防犯カメラ作動中ということで、ここが何だったのかというちょっと謎なんですけど、まあ、でも結構古いですからね、戦時中のなんかのあれですかね。はい、ちょっと行こうかなと思います。はい、で今日のねこの亀島花と緑の丘公園ということで、こういう感じですね。はい、これをちょっとね歩いていこうかなと思います。よいしょ、結構ね登りますね。まあね、登るにつれてね、この水島っていうのがどんだけ工場が多いかっていうのが分かりますね。すっごいでかいですね。ちょっとね開けたここに差し掛かったんですけど、なんかね場所的になんかすごいなんかありそうなんですよ。もしかしたらこのなんか感じですかね、砲台とかあったのかもしれないですね、高射砲とか。もうね結構また開けたでもね、上に上がっていくに行くにつれて眺めがねかなりいいですね。多分夜とかね行ったら結構綺麗な絶景だと思うんですけど、よいしょ、
事ですね。これが、水島のね、工場とか一望できる、亀島山の山頂です。やっぱりね、自動車関係の、工場が多いですね。はい、こちらがね、倉敷、多摩島がね、まあ多摩島は一部なんですけど、見渡せる場所なんですけどね。まあね、多摩島の方にも、砲台とかそういう、跡があるみたいですね。はい、でね、ちょっとね、この地下施設の入り口っていうのがちょっと見当たらないんですけどね、ちょっともうちょっと頑張って探してみましょうかね。はい、でちょっとね、駐車場の辺にもまだ道があるということで、ちょっと下に降りて行っちゃおうかなと思います。あんまりね、見かけない感じですね、このずらーっと。ね、このお地蔵さんのここにね、ちょっと道があるんですよね。何なのかな。神社。また珍しいですね。あ、開いてる。昭和63年。これ今ちょっとね、道があるんですよね。何かあるんですか。結構開けてますけどね。亀島のね、麓までやって、女の人みたいな感じ。まあね、なかなかその入り口っていうのが見当たらないんですけど、ここなんかね、無造作に岩があって、ね、もしかしたらここ入り口だったのかもしれないですね。まあね、地下施設なんで入り口ってのは多分たくさんあると思うんですよね。その爆撃とかで、潰れてしまった時にいろんなね、脱出経路っていうのがあると思うんですけど、まあこの開けてる具合から言ってね、この辺にも入り口があったのかもしれないです。はい、というわけで、亀島のね、地下壕とかあるとこちょっと聞いたんで、まっすぐ行ったら信号があるんで、それを左に行けばあるということで、ちょっとね、行ってみようかなと思います。はい、結果ね、振り出しに戻ってしまったんですけど、
まあね、話によれば、まあ、いくつか地下道を通ずる道っていうのはあるみたいなんですけど、おそらくここじゃないのかという話をね聞いたんですけど、その工場の裏山にあるって聞いたんですけど、さすがにね来たいんですけどね、今の装備じゃちょっとね無理かもしれないですね。まあね、これを行けば地下道があるという説を聞いたんでですね、まあこれもその地下道の関係にした建物かなと思いますね。はい、というわけでね、今日のスピーチ部こんな感じです。まあね、そんなに大きい山じゃないですけど、結構ねこの亀島山自体その中がね工場ぐらいな大きさの、施設が埋まってたということですね。で実際に中に入るっていうのは多分ね結構、茂み多かったりとか、あの草が生い茂ってた、草がねもうかなり生い茂ってるんで、ちょっとね無理かなと思います。まあね、一般って後悔はないんですけど、定期的にねその関係の人が入ったりはしてるみたいです。はい、というわけで今日のスピチューブこんな感じで、亀島山がこんな感じなんだということが、分かってくれたら、まあそれだけでもいいかなと思います。はい、というわけでね、今日はもうこれで終わりにしようかなと思います。それではまたよろしくお願いします。裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。